皆さんこんにちは。本日はリクエスト動画、子どもたちが投稿したので、掃除機好きな方のための至極の掃除機ルーティーンを開催していきたいと思います。ただね、掃除機かけてるおかんを永遠見ても目がやられるだけなので、この動画限定、誰も聞いちゃいないけど話しちゃうよ内緒話選手権も同時開催します。内緒話は私の心の声にして、これからしばらく音声なしでお送りします。掃除機の音が苦手な方はおとなしにしてくださいね。
本当はねもっと山あり谷ありでしたが 80% ぐらい端折りました。視聴者さんからしたらどうでもいいですよっていう話でしたよね。紙パック式の掃除機気に入ってるけど家電量販店で見なくなってきた気がします。見ますかこれ。ほこりと長男の髪の毛でほぼ占領されている模様。今日は掃除機がメインでしたが、私がやばいやつだということも伝わってしまったかなと思います。私のろくでもない身の上話で登録者さんが減ってしまうんじゃないかと思うと夜しか眠れません。次回は家計管理の動画になります。またよろしければチャンネルに遊びに来てください。ミスターこと長嶋茂雄さんがこの間亡くなったの知ってる？ちょっと知ってる。その人さ、すごい有名な名言を言ったんだけどさ、なんだか知ってる？ドーナツの真ん中には穴を開けよう。